皆さんこんにちは。この尺八吹奏法大全はですね、1回目は姿勢、2回目は呼吸、そして今回の3回目はですね、尺八をどう持ったらいいのか、どう構えたらいいのかというところに来ました。まずですね、大まかなことを言うと、尺八を持つ前の姿勢としては、この前やりました、ももを平行に、つま先はまっすぐ前かちょっと内側、そして膝は90度、そして骨盤は倒すということがありましたよね。これは前提です。そしてもう一つはですね、これから最後に細かくやりますが、顔と尺八の関係ですね。まずはこの面と顔がほぼ90度、そして、尺八との、この歌口と、息の出るところの距離はですね、なるべく、短くということですね。そして体全体としてはですね、どうなるかというと、ややこの形ですとですね、下を向くことになるので、全体としてこの時に反ってしまうと、いい姿勢をしなさいと言われてですね、反ってしまうと非常に吹きにくいことになります。ですので体全体としてはややこう丸くなる感じですね。よくジムにある大きなボールをこう抱えている感じですね。ただその時肘は張らないでくださいね。そうすると胸も緩いカーブを描き、背中もこう緩いカーブを描き、ちょっと尺八を包んでいるような感じですね。そのような感じに、全体として持っていきます。でまず次はですね、手、指、肘、これが、どこに、持っていくかということですね。まず最初に一番大元の話なんですが、右を上にこう持つのか、左を上に持つのか、これを決めてもらいたいんですね。普通はですね、右利きの人はこの重さをある程度、重さに耐えるためにですね、右を下に持ってくることが多いですね。ただ人によってはですね、ちょっとよく見ていただきたいんですが、下の方の指は2本しか使いません。左、ここでは左ですが、上の方の指は3本使えるんですね。そうすると、上の方に利き手を持っていった方がやりやすいということもあります。これは皆さんがやった感じでどちらか決めてください。私は右利きですが、左を上に持ってっています。左の方はですね、むしろ私はギターなどをやっていたので、細かく動かすのが得意だったので、これで良かったかなと思ってます。私の師匠はですね、プロになるときに右と左を変えて右を上にしたそうですけれどもね、それはもう一度皆さんがいろいろ検討してみてください。で次はですね、この穴の番号をこれから1項、2項、3項、4項、そして後ろのこの5項と呼ぶことにしますね。でまず持つときにですね、1項と2項の間に中指を置いてください。そしてその裏にですね、親指を置いてもらいたいんですね。でこの時中指は伸ばして、この中指と親指で尺八を挟むようにします。それをこのように口に当てるわけですが、尺八というのはですね、実際にはこの2本とここに触っている部分、この3点で支えることになりますね。なのでここでしっかり持つということが大切です。ただこの時ですね、非常に指が長い人などはちょっと親指を上にした方がやりやすくなったりもしますので、その辺はご自分で、検討してみてください。で次にですね、口に当てるわけですが、さっき言いましたように、この面と顔がほぼ直角ですね。そしてなるべく近くなるように、このエッジが唇の間に来るような形で口に当てます。そしてですね、次に
3甲と4甲の間にもう一つの中指を、置きます。そして上から順番に閉じていってみてください。で次穴の塞ぎ方ですが、この指のですね、一番膨らんでいるところでこの穴を押さえてくださいね。人によってはですね、この指の先端の方が敏感なので、こちらを使いたくなってこういうふうに押さえてしまう人がいますね。これは後々ですね、穴から、空気が漏れる原因にもなります。そして、意外と動かしにくいので、細かい技術ができなくなりますね。なので、なるべくこの腹で押さえるようにしてください。そして、次は小指の位置なんですが、人によってはですね、このように張ってしまう人、それからこの尺八の上に置く人、それからこう下に張ってしまう人、それから、尺八をこういうふうに支えてしまう人、いろいろいますが、どれもダメです。それをするとですね、薬指が非常に動きにくくなるんですね。なので、非常に中途半端な位置で、申し訳ないんですけれどもね、薬指のそばで、この関節が緩く曲がりながらふわふわと浮いてる、これが、大事な、ところですね。そして、もう一度見ていただきたいのはこの中指です。中指がこう力が入ってこうなってしまう方がいます。突っ張っちゃうわけですね。こうすると今度こちらの人差し指と薬指が動きにくくなります。なのでこれを伸ばして、置いておいてください。そして次はですね、指の置き方なんですけれども、これはよくこういうふうに直角にこう持っていきたくなるんですね。でもこうしますと、こうやった時に肘がこう開きますね。なのでこれを斜めにこう持ってきてください。ここがですね、尺八にくっついても構いませんね。こちらも同じです。そして非常に微妙なところがあります。ここの親指なんですが、人によってはですね、この指が斜めになってくると親指がこう横向いちゃう人がいますね。でそうしますとですね、今後この親指をこう連打するときに横向いてしまうと非常にやりにくくなります。ですからここの角度と親指の角度両方とも、鑑みながら、最適なポジションを見つけるようにしてください。まあ、私は実際にはここをですね、このぐらい、ここが、人差し指が尺八にくっつくぐらいまでこう斜めにしてますね。そして親指は直線になっているところから少し、角度がついている、このぐらいに収めていますね。で次に大事なことはですね、今こういうところまで来たわけですが、この段階だと多分皆さんの肘は上がっていると思うんですね。それが、上がっているとですね、手に力が入って速いパッサージができなくなります。ですのでこの肘をですね、なるべく胴体に近づけたいということなんですね。どんなスポーツでもどんな楽器でも肘が上がっていてうまくいくものはありません。それで一方ですね、胴体にあまりくっつきすぎますとそれも力が入ってしまいます。ですからここに手が1枚入るぐらいのところに収めたいんですが、それをコントロールするのは次手首です。こう持ってる時にこの手首を内側に入れてきますね。そうすると自然にここに、手が1枚入るぐらいの狭さになるわけですね。そうすると、このような形で、バランスよく持つことができます。次はですね、先ほど言いました尺八と顔、口の形なんですけれども、これが、かなり難しいところになってくるわけですね。でまず
原則、これを考えていただきたいんですけれども、一つはですね、尺八は最も効率の悪い楽器だということです。世界中でですね、最も効率がいいのはダブルリード、オーボエのような楽器ですね。それからシングルリード、それからリップリード、それからフリーリード、それから、横笛とかですね、フルートのようなエアリードというのがありますね。そしてこの縦笛の、エアリードという、方式になるのが尺八、それからケーナのようなものなんですが、これらはいろいろな楽器がある中で最も効率の悪い管楽器と呼ばれています。ですので、なるべく効率のいい吹き方をしないとならないということですね。そこで見ていただきたいのがですね、これなんですね。この、式を見ていただくとですね、これは息の強さのことを言っていますけれども、まあ他にも光のようにですね、空中に飛び散るものはみんなこの式の影響を受けますね。でどういうことかというとですね、距離の2乗分の1に強さがなりますよということです。これはどういうことかというと、距離が少しでも伸びるとですね、非常に大きなファクターとして強さに響いてきますよということですね。簡単なことで言えば、この息の出る出口とですね、この尺八の歌口のエッジが1ミリだったものがですね、3ミリになったとしますね。あまり変わらないような気がしますが、計算上では 3×3 分の1で9分の1ね、たった2ミリ遠くなっただけで10分の1の約10分の1の強さになってしまうということですね。まあそこから学べることは、近ければ近いほどいいということですね。でこれを、実現するためには、まずは尺八の位置ですが、まずこの上下の位置ですね、この上下の位置としては、唇と唇の間から息が出ますので、それの、真正面にこのエッジがあるといいということですね。ということはどういうことかというと、下唇が見えない、ね、ですからこういう形で吹いてる時に下唇が見えたら、あ、それはちょっと効率悪い吹き方してるなと思ってくださいね。そして次はですね、この角度です。これもですね、角度がどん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 こう大きくなりますと、この歌口と、唇が離れてしまいますね。なのでだいたいこの面と、顔が90度です。ただこれは暫定的な、角度ですので、後にですね、この角度を決めるための、練習方法を行います。今のところはなるべく90度にしていただくと、こうね、密度の濃い音が出ます。これがどんどんこうなりますと、ね、ボソボソの音になっていくわけですよね。それから次にもう一つ難しいのはですね、顎の位置です。顎の位置はですね、まず前か後ろかということであれば、なるべく奥に引いてください。これをですね、顎が出ちゃいますと、見ているお分かりのように遠くなっちゃうんですね。なので顎を引いてくださいということですね。ただその時力を入れないで顎を引いてくださいね。でこれはですね、どんな姿勢でも顎を引いてください、またはね、どんなスポーツでも顎を引いてやると、うまくいくよって言われますが、それと同じようにですね、体の筋肉がしっかりしていて、特に腹筋がしっかりしていると、顎を引いた姿勢を保つのが容易になりますね。そうするとまた尺八もいい音がしてくるということです。そして次はですね、歯と歯の間ですね、この口の中をいかに狭くするかということです。まあ最近ですね、フルートとか西洋の管楽器の影響で口の中を大きく開けて吹く尺八が流行っていますが、
基本的にはですね、日本の、管楽器は口の中を狭くして吹きます。これは日本語がもともとそういう発声をしていたということですね。ですから基本的に地唄の発声であるとか民謡の発声をするような口で尺八を吹いてみてください。そうすると倍音の多い、非常に豊かな音が出てくるわけですね。でこれまた効率的にもですね、まあ、これを見てください、まあ、ここに風船があってですね、水が溜まっているとしますね。そしてこれをグッと押しつぶしますと水がこちらに行きます。その時にですね、ここに、もう一つ小さな風船があって、これがですね、かなり大きくてここに水が入ってしまって中をですねぐるぐる回っているような状態だと先からはほとんど出ませんよね。ところがこの真ん中の空間が非常に狭かった場合にはここでギュッと押せばビッて出ますね。なので口の中はなるべく狭くしておいていただきたいということですね。ですので、顎はなるべく後ろ、口、歯と歯はなるべく狭い状況で、噛んだところからちょっと浮いたぐらいの状況で吹いていただくと、密度の濃いいい音がするということですね。はい、それでは今日はそんなところにいたしましょう。